サタンはそのようなクリスチャンが怖いんです。その対処を何度も何度も受けてそれを蓄えている人はすごい権威がある。それを逃げ続けている人は怖くも何ともないです。よくその断食するとか、一日に何時間祈るとかいうことからのみその権威が語られますけど、必ずしもそういうことを問題ではなくて、この人の自由がどれほど対処を受けているかによって、だから、言い換えると聖霊に満たされるかどうかってことでもあるんですけども、でも別の言い方をすればこういうことですね。聖霊に満たされる、まあにも漠然な言い方ですが、一つ一つを御言葉がやってきたときに対処を受けているならば、その人は成長するだけでなくて、サタンから見ても怖い相手なんです。私は昔悪霊のお出しとか初めてやったときに、自分はそういうことをするタイプじゃないと思ってましたし、経験もなかった。でもある時もうやらなきゃなんない状況に面してしまったんですね。聖書勉強会を開いて、その時私は伝道師で、主任牧師がいたんですが、彼が語っていて、その他の、夫人たちとか教会にがいて、畳の上でテーブルを置いてやってたんですが、一人の若い姉妹が突然おかしくなったんですよ。で、そういった例を持ってる人は誰も知らなかったんですが、突然キャラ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 と笑い出してね、誰が見てもおかしくなったの。それで部屋の中をバンバン走り回ったりね、そういうおかしな状態になっちゃう。で、なんか持ってた悪い例が出てきたんですね。それでもうなんかしなきゃなんないわけですよ。で、僕先生もこうやったりしたわけですが、全然言うこと聞かない。部屋の中走り回る。で、私も一応伝道師ですから逃げるわけにいかないです。で、彼女の手を掴んでね、生まれて初めて、だったんじゃないかなと思うんですけど、彼女を見ながらなぜイエスの皆によってイエスの悪しき者よ出ていけというようなことをやったわけですけど、その時に彼女がこう視線をそらすんですね。目を睨む、その中にいる人格、その人格が入ってですね。それを見た時に自分の中で私にはその権威がある、ね、与えられている。その信仰に立たなかったらいけないでしょ。もう立つしかないわけです。だってやってみると目そらす、何度やっても目をそらす。それで分かってるんだなって分かるんですね。で、結局その時はその島出ていかなくてまだぐるぐるぐる走り回って大変だったんですけども、私が初めて経験したのはその時に権威があるんだって思ったんです。で、いつそんなものをもらってるのか、それはクリスチャンになった時にもらうのかもしれませんけども、自分の過去を振り返ってみて、やっぱりこういうことを通す時にその都度それからあと分かってきたんです。その都度自分の中にある種の権威が下ってくるということが分かってきたんですね。で、癒しのお祈りなんかも何遍かさせていただく機会があって、自分からそういうことはしませんけど、してくださいと言われた時は私でもいいのかなと思ってやったこと何度もあるんですけども、その時もさっきの力と権威の話じゃないですけど、私にそんな力があるかなと思ったらダメなんです。そうじゃなくて権威のことを思い出すんですね。力でやるんじゃない、権威でやる、イエス・キリストの権威でそうだと思って、そうするとき平安になるんですよ。それで、大声を出したりしません。小さい声でイエス様を信頼する気持ちになって、なぜイエスの皆によって命じる、最初お願いしてね、この名前に出してください、お願いして、その後今度は権威で祈ります。その時に心の中で何か軽いものを感じます。叶えられたなって思います。ある時不眠症の婦人がいて、不眠症じゃない、喘息の婦人がいて、毎晩全然眠れないんだと、かわいそうに。でその時に同じようにして祈りました。何の変化もないんですけど、ただ私の中に軽い解放感が来たというか、いつも同じなんです。権威に頼ったことが。で1週間くらい経ってまたそこを閉じた時にその婦人がやってきて、
「あ、先生はこの間ありがとうございました。あの晩から毎日喘息が止まりました」というふうにね、そういうことがちょくちょく時々あったんですけども、で私のは権威を使えば誰にでもこれは起こるんだなということが分かったんですね。そういうことがあります。ですから私たちはその日常経験の中でクリスチャンなら誰でもです。誰でも与えられているんですね。それを今日学んだようにですね、知らないでいるから使えないかったと思いますが、私たちはこれを知る必要があります。力でやるんじゃなくて権威を使ってやるんだという、私たちの人生の中に起こるさまざまな出来事、それに対して私たちはサタンに命じてやめさせる権威があります。で、信仰の成長とともにこのことはだんだん現れてくると思います。今日は2つのことを言いました。意識、霊の中に御言葉を浸透させていくことと、それだけではなくて、その人が自己中心な生き方をしてたらなかなかダメなんですよ、ね、2番はこれ自我と関係があります。自我を常に否定していって生まれ変わらせていただく経験をしているならば御霊に満たされていくんですが、それは言い換えると権威がその都度宿ってくるような体験なんです。それを積み重ねているクリスチャン、サタンは怖いです。すごい権威をその人は剣を持ってるんですね。これは牧師である信徒である関係ないです。博士号、進学博士号を持ってる持ってない関係ないですね。進学校出てる出てない全く関係ないです。常に神様はそういった人間が作った制度とか作ったものに全く左右されません。純粋に御言葉の世界だけですね。こうやってですね、今日エペソの復習をする中で出てきたんですが、私たちはすでに勝利しているんだということです。これをこういうふうに言うことができます。勝利している教会、勝利しているキリストの体、イエス・キリストがすでに勝利を取ってくださいました。だから私たちはもう勝利を取る必要はありません。いいですか。私たちはもう勝とうとする必要ないんですね。美空ひばりの歌にもありましたね、やわらにね。勝つと思うな、思えば負けよ。全くこれは信仰の言葉ですよね。勝とうとしちゃいけないんです。すでに勝っているというところに立てていってるんです。わかりますか。今日の大事な最後に御言葉をもう一回エペソ書の6章を開きますけど、エペソ書の6章の一番最後のところでね、大事な御言葉があるんですが、これエペソ書のまとめとしてふさわしい言葉なんですよね。6章の14節に「ではしっかりと立ちなさい」と書いてますね。またその前の節にも「一切を成し遂げて固く立つことができるように」と書いてますね。立つという言葉、立つ、これはサタンに対して立つということです。立つというのは権威を持ってサタンに対して立っている姿のことです。これは勝とうとして動くことじゃないんです。もうすでに勝利しているからサタンに対して立っているんですよ。わかりますね。対抗して立っているんです。勝とうとする人はいいですか、まだ勝ってないという意識があるわけです。そうでしょ。だからその人は信仰に立ってないんです。そうじゃなくて、私たちはもうすでに勝利している、完了しているんです。イエス・キリストが勝利を取ってくださったので、教会は勝利している。そこへ立つことが権威を使うということなんです。勝とうと思っちゃいけません。すでに勝っているということを忘れない。これがエペソ書の啓示なんです。エペソ書は最初にザスということを言いましたね。一章ではザスということが出てきましたが、
これも実は同じことなんです。私たちはもう凱旋して天の御位に座している。だから勝利したんでしょ。この座に基づいてサタンに対しては立つと言います。対抗していることを立つと言います。だからサタンと戦う時はすでに座している私たちの勝利の権威を忘れないで、それをもってサタンに向かう、それが立つという姿勢です。これはもうすでに勝利している戦い方です。でも私たちはあたかも勝利していない人のように、自分の力でサタンと戦おうとするわけです。そしてしかも権威を使わないで力で戦おうとするわけです。トラックを止めようとして跳ねられるんですね。愚かなことですね。これがクリスチャンの戦い方、ね、でまだそんなにうまくいかないと思うかもしれないけど、それはこの1番と2番を蓄えていくことによってできてくるようになります。エペソビトの手紙が掲示しようとしたこと、まだ簡単に振り返りましたけど、こういうことだったということね。すでに天井に座しているということ、そしてサタンに対しては立っているということ、このことが私たちも忘れてはいけないことで、信仰はすでにもう完了していることなんですね。私たちが自分の力で手に入れようと努力することではないということです。私の非常に尊敬する、いつもお話しする張ヨギ先生はこういうことすごくよく分かっている。彼は講談に立つ時にいつもこう言われるんです。私は今日勝利しようとしてここに来たんじゃないっていつも宣言するんです。もうすでに勝利したからここに立ってますって言うんです。彼は説教する時は一晩中祈り続けて、この自分が語るべき言葉を彼に求め続ける。そしてレーマが下ってくるまで祈り続けるんです。何時間でも朝方まで。そして完全にレーマを受け取って、そして講談に立つ。その時に自分は凱旋将軍のような気持ちで立つというんです。講談に登る。なぜならもう勝利していることを知ってるから、もう完全に霊の中で自分が勝利した感覚を受け取ったんです。で自分が今日のメッセージにおいても勝利するということを知ってて登ってくるんです。私は今日勝利したからここに来るんだ、もういるんだって言うんですね。勝利しようと思ってここに来たんじゃない。もうこれが徹底的にできている人はその次元を常に生きてるんです。そういう器がいるんですね。私たちもそうなりたいですね。私も本当にそうなりたいと思ってますよ、ね、毎日の戦いの中で本当にそのようにして、信仰の戦いを戦っていきたいと思います。お祈りします。天の神様、皆をあがめてありがとうございます。エペソ書の6章が全て終わりました。この中で掲示されていた一つのテーマは今日はっきり言って勝利している教会です。あなたは体なる教会をお持ちでおられます。私たちは頭なるキリストを持っています。その教会はキリストと一体化しているので完全に勝利していることをありがとうございます。今日私たちの御言葉を通して私たちはもうサタンを怖がる必要はないということ、サタンに支配されたり脅かされたりする存在ではなくてサタンに命令する存在であることを知ることができたことを感謝します。私たちの霊の中でこの言葉が明らかとなって本当に自信と確信を持ってこの御言葉を権威を行使することができる成熟したクリスチャンとしてますます一歩一歩歩んでいけることを信じております。感謝します。特にそのための2つのこと、御言葉に沈潜することと御言葉の対処を日々受けていくこと、あなたの身旨を受け入れていくこと、自我に知ること、神様、このことを通して私たちがあなたの権威を行使するもの、サソリと蛇を踏みつけるものとなるように一人一人の生活の中で戦いがあります。一人一人の家庭の中で私たちが家族や子供たちや親や友人たち、親戚の者たち、身近な者たちにこ
この権威を使って作ってあげることができるように祝福してください。ありがとうございます。神の国を広げていくことができるようにお願いいたします。信じて感謝してイエス様の皆によって